あ、流されすぎた。今日もちょっと休みだったんで、遠投カゴ釣りのマダイ狙いでよし、今日はしらさ2000円分かなと、まあ一応オキアミもよし。で、これは新しかった BM の円筒カゴ SP450 に、C5000XG よし、シンプルやなっていいわ。でカラーマンボウ12号の向きにしようかな。これは10号のアポロ一発カゴ。ピーン直結。ラインやな。とりあえずグランドマックスの 2.5 5キロぐらいかな。よし。
嫌やな。よいしょ。このシマノの一本針外せるやこれ便利やな。フックリリース。ちょっとこれフグが大量におるんやったらもったいないから白さがもう起きやんやな。しばらくよいしょ。でこれかぶせるように水分ちょっと飛ばして坊主ではなくなったけどフグ一匹あんない。で付け餌はこれジグリル LL。じゃあ手汚れんでよいしょ。手が変な絡み方したな。流れ早いか向こう側に流そうか。
よいしょ。当たってる。当たってない。沈んだけど。多分フグかな。鳥やろな。よし。当たってる。あ、抜けた。抜けたのか。うわ、絡んでるけどチャリコやな。でもチャリコこのサイズしかやっぱおらんのかな。よいしょ。
サイズアップのやつ欲しいな。よし。多分ちっちゃいな。あ、ついてるのはついてるけど、あ、チャリコやな。よいしょ。ほら、このサイズばっかり。もチェックしとかないとね。ちっちゃいな。フグやな多分。ほら。
のこれ。そろそろ白菜エビ使っていこうか。よし、これお湯を入れたで。よいしょ。引っかかった。